この稽古の目的っていうのはこう来たらこういうね、こうとかここ主張してくるとこう僕は感づいてるから、あの相手の人には分かるで、やって、なんか何でもいいや、そう、あそう来たらね、そう来たら、うん、まあそう普通はだから転換っていうのはこっち入るの、僕の視覚に入ってでこういうふうにやるのね、で僕は感づいてるからこうやっていきたいんだけど、やりに行った時にここにこれがあるとねこうできるのね、だからここなくすっていうのが目的な、これ相手に感づかれないようにこう来た時にあいなくなっちゃったってでこう崩れたって、それでそういう形ね、こうこれ稽古方法だけど手出してくると僕はこの手を掴む約束事だから、約束稽古でこういうふうにやってるで、ここのこの主張が主張っていうかここが強いとね、あの僕は感づいてるからこう強くやられたらこれああ来ちゃうなってこう やっつけちゃう、こうやっつけちゃうってそういう話なのね、だからここの主張をあんまりしないっていう話なので、主張しちゃうと僕にバレちゃうから、ここ主張するとね、ここ主張すると僕にバレるから、バレたらやられちゃう、だからバレないようにやらなきゃいけないわけ、だバレないようにこうあーってしたらこうバレない、あーいなくなっちゃったってそういうふうにやりたいわけで、僕はあのこう崩れちゃうの嫌だから足ついてこう本当はこういうふうにまっすぐになりたいので、こうなっちゃったと崩れちゃうからね、こうなるべくこうね足自由で、受けの人も取りの人も自由、自由だからこうあーって来た時にいなくなってって、ここいなくなってする練習だから、そういうことが分かってないとここでこうやってこうやってジューってやれば行くんだよね多分ね、ジューってでも主張してやったらジューって主張してやったらやってるうちにやられちゃうの、こう力抜いたりこうね、彼力抜くこともできるの、手離すこともできるの、これ嫌だなってこれすごく嫌だなと思ったら離してさよならされちゃう、それはできないのね、だからここのここ来た時に なくすっていう、そういう話、ここねなくす、その練習だからで自由になるっていうそういう練習で、上から下落とすってそういう練習だ、そこのとこ分かってないとこうギューってこうギューってこうやってやってお互いに競い合って、これ持ってる約束稽古だからね、相手は一生懸命持ってるね、で持ってるからこれここ崩してこうって力でもできるって話でも本当はそうじゃなくて、したらパッといなくなってでこうね、でお互いに自由、そしてそういうことをやりたいのね、そういうこういなくなってでこう上と下ね、いやいつもやってますけど上と下こういなくなるの、ここいなくなるの、気配消すの、気配こうやってやったらバレちゃってやられちゃうと、ね、で競争じゃないからこう自分の自由、彼も自由僕も自由で自由なんだけどこう、ね、じゃあそういうのを意識してちょっと来たとこでやりましょうと、あの言われたんだけどさ、これギュッて持ったらどうするのって言われたのね、でこれギュッて持ってギュッて持ってるだけだったら何もしてこないの、だから何もやる必要ないので、この手やっつけに来るから、彼がやっつけに来るからほらできたのね、こうやってギュッて持ってるのは何にも被害ないんだから、ほらこれギュッて持ってる関係ないよね、関係ない、どうぞってで、何かやってきたから何かやっていいよ、そう何かやってきたからこう自分がこう変わったとかさ、そういう話なの、だからその時にこういうふうに相手こうギュッて何かやる時に自分が力入ってやって、ギュッて力やって、何かこうやってこうやって、そうこう来たらこうやってやられちゃうやられたんだよねこういう怖いおじさんとやるんだけど、まあこういう人やるときはやってね、やってきたとほら利用してんの、だ
うん、それでねこうやって持ってんじゃないので、なんか来るからその時に気配を消していなくなって、いなくなってこっち、そうそうそう、いなくなって、であーってなっちゃった時にこう崩されちゃって、こうね、彼の方が自由だから、そういう話なのね。だからこうやってあんまりこうやってギュッて、はいはいはい、わーんってでね、彼の感覚、この感覚研ぎ澄ましてさ、こうやってやって、なんかこうやって、ほらこうやってこうやっ て押さえて、押さえられちゃうようにならないようにここをなくしてんの、なくしてギュッてやった時にバッていなくなって、それでここに取られちゃったって、そういうふうにやりたいわけじゃないと、何やってるか分かんなくなっちゃうから、何やってるか分かんなくなっちゃうから、だからそういう稽古だと思ってやってるってことね。で今度は足自由だよね、足いろんなとこ行けんの、こういろんなとこ行けんの、こういろんなとこ行けんの、足自由だから、ここは動かない、ここはすごい力でギュッて持たれちゃってるけど、足は自由だから、ほら足自由、後ろも行けるし前も行けるし、後ろ行けるよね、こうね、足自由でしょ。で自分の自由な足を使って、いいところいいところ、こう隙間がここ見えたのね、だからこう出てきたら後ろ投げな形だ、これをやっつける、この肘を曲げてこうやって下入ってやっつけるって仕事じゃなくて、自由に動ける場所を探してるって感じ、こう奥に探してる、こう探してんの、ほらさ、でこっちの自由だってことを、その練習稽古するって自由な場所を使うっていう、そういうこの手に行ったらやられちゃうんだから、彼の方が強いんだから、だから僕は彼の資格にできたら入って、自分は安定してて足自由、こう自由だから、こういうふうに入ってきたの、隙間見えたからね、でこう出てきたら倒れちゃったって、そういうふうに、あの自由のためにやってる、自由を見つけるための稽古だと思った方がいいんだね、こうね、こう自由なの、ほら、こういうとこ、こういうとこ、こう自由に動けるの、だからそこを思い出してほしいので、あんまりこういうとこ、こういうとこ、彼はここ持ってきてんだから、ここ行ったらこうやられちゃうに決まってんの、だから ここは気にしないで自由に動く、でこうなっちゃったら、こう隙間のここもあるよね、たくさん、だからこう自由にこう動いてた、こういうふうにやりたいわけ、それでこう出てきた、だそういうことを形としてさ、塩投げの形、これすごい学びあるからね、いろんな学び方があるんだけど、あの僕はそういうふうに今考えてるんですよ、だから自分の自由でこうね、こういったんだけど、こっちでもいいよ、おー来たよ、こっちでもいいよ、自由に行ける、そういう話、それの一つの形として塩投げのこういう形がある、そういうふうに少しやってほしいんだね、でそこからこうやって持って、はいやってって、こうね、これな何もなんないから、で彼が本当はやっていく、本当は何かやって、そうそう、そこのところを今こう上、こっちの手の方が取りやすいから、僕がこう取って、こうやっちゃったけどさ、これは本当はこの手なんか引っ張り込んで、なんかやって引っ張り、何でもいいや、そしたらやられちゃう、やられちゃうけどさ、ちょっと違うな形な、でいやいや、じゃあそういう話だから、だから要はこの手彼がやってくるから、やってくるからね、こうこっちでこうに入って、そういうつもりでね、ちょっとやってみましょうか、自由の競争だから、自由、相手も自由だけど自分も自由だ、でどっちが自由かって話だよね、じゃあそういうことで、ね、今こう上ね、こうで彼も自由、僕も自由で、その競争ってさっき言いましたけど、まあそういう話なので、彼もね、こうやってやられるばっかりじゃなくて、彼も自由なの、腰本当はこの足こうやって変えて、ね、こうボカってで来るとかさ、こう取ってくるとか、こうやって後ろ入ってくるとか、自由でしょ、でも順番だから、合気道の稽古方法は順番でやることなんていうの、鳥の人と受けの人だから、2回ずつなら2回ずつ、4回ずつなら4回ずつ、こうやって、ね、できるんだよこれね、これやめてボカってこれね、ボカってできるんだけど、やらないんだよ、
で待っててくれてるの、それでそういうところをやってるの、そういう稽古方法だからね。で、何やろうかって言ったよね、これ今この自由だね、今もこういうふうに入ってきたのね、大体こういう曲がり方、今度こういう曲がり方でちょっとやりたいなと思ってるね。でこう やり方いろいろあるの、こっからこのまま行ってもいいんだけど、こういっちゃうとここ晒すということになっちゃう、彼自由だからね。だから僕はこの手をいつも意識しながら来ないよっていう、こういうほら、そうこの手邪魔だから来ないでしょ、それからこうやってくるとか、この気がついてるってことが大事なの、自分の自由だからって言ってこういうふうになっちゃったら彼も自由だからやられちゃう、だから彼のこのこういう自由なこの手をとか蹴りとかね、そういうのを止めなきゃいけないわけ、止めて自分が自由になるってこと、そのためにこういうふうにこの手があるから、でも彼自由だからこうボカッとこうやろうと前で来るね、だからこう止めてるの、そしてこういうふうに入ってきてるの、こういうふうに、そうするとこう倒れてる、そういう形、例えばだよ、例えばね、そういう話で、今度は今はこういうふうに入ってきたんだけど、今度こっちから取りたいの、こっちから、こっちから取るときはこの手、この蹴り、これ注意して気がついていながらこうに入りたい、そういう話ね、この手がないで、この手気がつかないとやられちゃうから、ブスって刺されて終わり、死んじゃった終わり、だからいつもやるときはこうやるときはこう、この手で、この手を防ぎたいために少し離れるとかこっちへ入るとか、そういう形やりたいわけで、少しまあ来た時に少し離れて、これだったら入るよね、 この手来る前に僕が出てるからね、でそういうことを研究っていうかな、そういうことをやってるので、今はこっち、今度はこっちからこう手ね、手届かない、届かない、届かない位置でこうに、こうに、こうに相手の場所をもらう、そういう形で、もしくは届かないこの手で、この手を止めて、蹴り止めて、で後ろもらう、それで下に落とす、こういう形、この2つ大体大きく言うとね、でそれをやりましょう、こうに、こうに、こうに、こうで、こういうのが1つ、それとこっちから来るんじゃなくてこっちから入るんだったら、この手で、この手でこれを止めて、それでこうで、こうおお、そうそう、おお、そう、そういう感じで、この2つやってみようかな、ちょっと難しいけどね、こう入ってきて、こういうのと、それから表に入るんだったら、こっちから入るんだったら、あ、こっちから入るんだったら、この手が嫌だから、この手が嫌だから少し出しながら、でこの手が来るからテンションこうにかけて、そしてこう、じゃあこの2つやってみましょう、裏に入るのと思ってから、あのね、ちょっと一息でやるの、一息で、これこう止めて、よいしょって、これは初心者のうちだけ止めてね、こうやって1、2、3ってやるのは初心者だ、形を覚えるためにやってるので、一息でやるっていうのはすごい大事だから、一息でやらないとみんな変なふうになっちゃうの、変なふうになっちゃって、こう止めて、こうやる、ではい、こっからこれできないんだよ、だから一息でやるの、こうやって一息で1でそれ終わってんの、もう触った瞬間終わってる、1ってここまでが技だから、これこうやってこうやって当て身1、2ってやったら間にやられちゃうんだからね、これだから1ってこうに入ってるの、これこれまでが1なの、だから1、2、3ってやらないようにね、なるべく上手くなったらね、あんまり有効じゃないから、これこうやってこうやってで来るから、こうやってこうやってやってるんだよね、みんなそう見受けられるから、で少なくともここの人たちは少なくとも1でやる、1で終わらせるっていう、本当は触った瞬間終わってんのか、ってこうやって触って一生息で、本当はやって、そういうふうにやってほしいのね、そういうふうにやっ
った方がいいと思います。はい、じゃあやりましょう。これいろいろ学びあるんだけどさ、こういう外からやるときはこれ外さないっていうのが学びなの。一つ、これ外さないっていうのはどうやって外れるってどういう意味ですかって言われちゃったんだけど、こへその線があるよね。へその線ってのは正中線って言って、正中面とか正中線って言うんだけど、この線ってやりたいの。こういった瞬間に、外れた瞬間に僕はこの手じゃなくなっちゃうの。自分の手じゃなくなっちゃって、こういう手が来たりとか、蹴りが来たりとか、手がやられちゃったりとか、そういう風になるの。だから、いつも自分の中に入れとくってこと。手をね、手を。この自分の手は外に出しちゃダメ。ダメってのはもうダメだから、これ。外に出ないように、こうやってやったら、ほら、来ちゃうの。で、蹴りも来るの、これ。だから、この中に入れるのが仕事なの。中に入れるの一番簡単なのはこっち側に出てくるの。簡単で、こっち側難しいの。こうやって出すから、出したいから、みんなね、この時に先にやんなきゃいけないのはへそを回って、こうへそがこういうふうにセンター、それでまっすぐ上げる、まっすぐとこうなるの。でもこういうふうに回してきたらやられちゃうんだよね。あとはまっすぐ上げたいからね、こっから上がんない、持ってて、こうやってこっから上がんなかったらこっちから上げるの。そうするとまっすぐになるよね。決してこういうふうにやってないの。これやったら気づいて、彼はセンター持ってればね、こう来た瞬間にセンターがそうそうそういうふうに来るとかさ、このままボカってそうそうボカってボカってこれで来るとかできちゃうわけ。だからここをここに置いとくっていうのはすごく大事なの。これが本当に大事なので、みんなこれ やられないから、これやられないで待っててくれるからねって言って、こうやってやってんだけどさ、こうやってこれやっつけようと思ってやってんだけど、これ嘘だからね。これサービスゲームっつうの。本当はこの手が来るんだから、こんなことできないはずなの。外なんかに必ずこの線、この線を外して、ほら、で、こうもらう。そういう話だ。で、こうやって回しちゃダメよ。これ、すごい基本だから。本当に、もう何度も言ってんだけど、みんなこうやって、こういう形のことをやるときは、みんなこういうふうに回しちゃうから。ね。だから、そこのところ、むしろこっちの方がいい。こっちに。むしろ、こっちの方が、ほら。いいよね、むしろこっち出すよりはこっち出すよりは、むしろ真ん中を意識して、先に腰をやらかして使うか、あ、腰使えないんだったら足、それからこう真ん中、それを意識してほしいんですね。今長いことやってるからね、長いことやってるとそういうのが見えてくるから、こうこうやられちゃうからね、そういう話、どうしようか。じゃあもうちょっと簡単、これ腰合わせてこうして、こう今度彼の場所を作るって仕事の今度勉強ね。彼の場所ができないと、いい位置に来て、ほら、彼ここにいるから、こういるからね、場所を作ると、彼のこっち来てくださいって、ほら、頭下がってきて、こういう技できるので、場所ができないと上がったままだからこうなっちゃうので、場所を作ってあげてこういう形、そしてまあ落としてくるとかさ、場所を作る話ね。で、場所を作るっていうのはすごい大事。こうやって場所を作ってあげる、こう場所どうぞこっちに来てください、こういう感じ。そうするとこう持ち替えて、こういうね、回転投げとか、そういう話ね。じゃあ場所を作って、正中線ここをキープして、本当は縛ってやれなんて言われたことあるんですよ、僕らもね。こうやって離れちゃうから、お前離れてダメだよ、もうしょうがないから縛ってやれよって言われたぐらいに、ここでこういうふうにやるってのは大事なので、ここでやってればこうね、こう必ずここなんだから、こう必ずここなの、ここ以外ないの、離しちゃダメ。まあそういう話で、場所作るのね、場所と、こういう場所、そうするとこういう場所作れるね。じゃあこれ少しどうぞって感じ、だからこの場所どうぞってこちら来ると、自分が
こう繋がってっから、これ、ここ。こうやって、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 こうこんなとこまで来ちゃったんだけどさ、その間に落とすの。そうするとどうなるかっていうと、こうやって、どうぞってこう落としちゃうの、こうやって。そう、こうなっちゃうの。そして上がってきたとき、ボカってやるの。そうすると、いじめ上げなんだね。今はこっちから来て、どうぞとこっち持ってきたんだよね。それ今度はこっち入るの。こっち。で、こう入れ替わった時に落とすの。ここ落としてくるの。こういうふうに。とこうなっちゃう。そして上がってきてくるから、自然とリカバリしてくるから、彼。で、ま、それを待ってて、ちょうどいいところで待ってんの。ちょうどいいところで待ってると、こういうふうになってるね。それで、ただ上から下、落としただけ。ね、こう来て、後ろもらって、さっきはこっち来て、どうぞやったんだけど、今度はこっち来て、下落とす。そうすると待ってると来るよね。来たよね。それを上からこう落としただけ。そう投げなくても彼が勝手に倒れたように やりたいわけ。こういなくなってこうね、こっちでこれ繋がってんの、これこうやって、そして下落とすの。そうこうなっちゃって、こうやって上がってきて自分がいいとこ、そうするとこうなっちゃって、で彼のね、彼は反撃ができないように、なるべくこうやって来た時にこうやってやったら来る、それからこうやって来たら腰回してそう来るね。でそういうことができないように、自分がこう来た時にこうね、この手とかこう腰回してこれない、これ押さえてんの。で来ていいよ、来たらこうやって内側から入るとかさ、いろんなことできるので、そういうことを少しずつ見ていくって、見えているようにするっていうのが稽古なの。最初はいいから、最初は見えないんだから、誰もね。で形だけやってるので、少しずつやってるうちに、いろんな上手い人とやったりするとそういうのが見えてくるから、でたくさん稽古して、でそういうのを学んでいくっていう、そういう形で、最初はいなくなってこっち、それで繋がってるのかね、これ。それで下を通して、そうするとこうなってきて、こう上がって、それ。まっすぐ、そういうまっすぐ。いつも姿勢まっすぐ、姿勢大事だから。じゃあそういう入り身投げやりましょう。こう来たよね。来たよ。これ、後ろ取りたいためにこの手邪魔なの。僕の手も邪魔。だからって言ってさ、こっちへ、持ってて、こっちやったら詰めちゃってんだから行かないの。彼の取りに来てくれてんだから、あちらへどうぞって、ほらこっちへ捨てたの。そういうふうにやらないと、これよいしょっといかないんだよ。で自分がこれって邪魔だから入れないんだよ、これね、これいらないんだから、いらないからこっちへどうぞって捨てたので、捨てて自分がこっち来ちゃったの、こういうふうに、そして下を落としちゃったの。そういうふうにやらないと、だから競うなとか言ってるけどさ、みんなここでこうって相手がこっち来てんだから、こう取りに来てんだから、こう来たら自分が動いて、あっちで行きたいんですか、どうぞ行ってくださいよって、そういうふうにやらないとダメなんだよね。でもそこが結構だから、それは僕だから分かるかもしれないけど、みんなもそういうふうに考えて、結構ここで競い合ってる人が多いから、ここでどうしようかっていうのね。でこんなことやってたら来ちゃうんだから、これだから、これいらないんだから、もうこっち捨てんの。それでなんかやるのね。でいいや、今度はこういうふうに後ろ入ったんだけど、今度じゃあこっちから入んの。こっちから入るとこうなってきて、こうなってさっきの一挙になるのね、さっきの一挙もやりましょう。今はこの手いらないからこっち捨ててきたんだけど、今度この捨てたのを上の方からこういうふうに持ってくるので、自分が入っちゃうの。さっきはこういうふうに入ったの、そしてこういうふうにつながってから、ここでつながってから来たんでしょ。で今度はこっちからこう来たのを、今度こっちへ入るの。こっちからはこういうふうに入るの、こういうふうに、そうするとこうなって、でこう入り方が違うだけ、入り身投げと一つ前入り身投げ、今度は一挙ね。じゃあちょっとやってみましょうか。
無理なんだ。こうやってやって無理だよねこれ。これ以上あの人生もうまくいかない時はたくさんあるわけで、これやりたいんだけどできないの。そしたらしょうがないからこうやって他の方法やったの。他の方法こうやってこうやってやってこれ無理なのね。これ無理でしょ。いや本当はさ重心をもらうのが目的なんだけど、これが緩んでればぶつかっちゃうんだから普通で、重心をもらうためにはこれ前提としてテンションがこう上の方にかかってるっていう、そういう話なので、それが忘れちゃってると何かしら忘れてると必ずこう止まっちゃうわけ。こう止まっちゃう、ああいかねえやってなっちゃうので、その時は臨機応変にこっちに気づいて、あ気づいてさ、もっと選手をこっちかけなきゃなって気がつきゃいいんだけど、気がつかない場合は変わるの。ここあの正解が見つからない場合ね、しょうがないから、しょうがないからって言うで、予定通りじゃないんだ、予定通り行かないの、こう予定通り行かないの、ぶつかっちゃうの、ぶつかっちゃったらしょうがないから、できること何、こっち入るかこっち で抜けるか、いろいろあるよね。そのうちの一つの選択としてこっち抜けた、こういうふうに。でその時に臨機応変、瞬間瞬間そういうこと考えてるってこと。人生うまくいかないから大体ね、やめるって話、やめるって話、こう行って行ったらっていかねえやったらこうやめていこう、やめて話ね。じゃあ少し待ってしょ。彼はね、僕をやっつけたいと思ってるとこうなっちゃうの、こうね、こうなっちゃうの。でも、ああ、あっち行きたいんですかってこうやるっていうか意識なのね。こう、あっち、あっちどうぞって、こうね、あっち、あっち、あっちです、あ、そっちですか、そっちですか、そっちですかって、こういう意識で やりたいわけ。彼を押し込んでこうやってやるんじゃなくて、彼はこういうふうに押して、こう来たいの。あ、そう、こっち、どうぞ、来てくださいって、こういう感じね。こっち来たいの。だどうぞ。合わせてるでしょ。で、合わせないでやるのは こういう力技な。ぶつけ、力と力ぶつけてやってる人多いんだけど、これ彼はこっちやりたいの。こっちこういうふうにやりたいの。で、合わせてるのこういうふうに。で、ここまでは OK。どうぞ来てくださいって。それがこういうとこ硬いと、これ以上やるとやられちゃう。こうやられちゃうから。でも柔らかくしてこうね、来たいんですかって、そう、じゃあこっち来てくださいって、こう来たいんですかって、こういうふうにやってほしいのね。だからこういうとこなるべく抜く練習でもあるから、あの抜いて中心だけしっかりさせてこうやってね、そういう、じゃあ少しご機嫌になりましょう。